ましょうね。はい、まだ食べますか。はい、どんどん食べていきましょうね。はい、まだ食べますか。すごい食欲ですね。はい、大丈夫ですか。はい、そろそろいけませんか。いきましょう。それ、いきましょう。それ、はい、押された形で飛んじゃいましたね。はい、決めてくれますか。はい、そろそろいきましょう。はい、いきましょう。それ、取り上げないでくださいよ。たくさんあげますよ、これね。はい、食べたら飛ぶのがお約束ですからね、しっかりいきましょう。はい、そろそろいきましょう。いきましょう。それ、いきましょう。それ、いきましょう。それ。はい、この方じゃいてくれないようですけどもね。はい、また上がってきましたね、一応。君見てくれるかな。食べるのあんまり上手じゃないんですね。はい、大丈夫ですか。落ちますよ、こっちからね。落ちますよ。大丈夫。落ちるよ、こっちからね。こっちですよ、飛ぶ方向。行きましょう。それ。はい、よくできました。はい、ここでペンギン君の泳ぎ方もご覧ください。ペンギン君は鳥の仲間ですが、空を飛ぶことはできません。しかし、お魚を食べるために水の中を上手に羽ばたいて泳ぐことができるんですね。はい、それでは続いての種目に行きましょう。続いての種目はこちらです。はい、集合ですよ。はい、誰も集合してこない。あ、いいですね、来ましたね。はい、滑ってますけど大丈夫ですか。行きますよ。まずこっち行きましょう。大丈夫ですか。あ、帰っちゃいましたね。はい、君やってくれますか。やってくれる子集合ですよ。はい、まずこちら上がってきてください。あ、いいですね、来ましたね。はい、まずこちら行きましょう。よいしょ。もう一回反対行きましょう。よいしょ。はい、もう一度反対行きましょう。よいしょ。はい、よくできました。たったこれだけの種目です。はい、ペンギン君は今体重をうまく利用して動かしてくれましたが、フンボルトペンギンは大人になると大体体重が4キロから5キロぐらいです。意外に重たいんですね。生まれたばかりの時は 100g 程度と手のひらサイズの大きさなんですが、約3ヶ月ぐらいで大人と同じぐらいまでに成長します。さあ、それでは続いての種目を見ましょう。まず1本目から5センチ、10センチ、15センチとあります。はい、まずこちら頑張ってもらいましょう。足噛まないで痛いですよ。いきますよ。1本目、はい、いきましょう。1本目、はい、2本目、はい、3本目、はい、全部かわしてますけどね、ハードル種目ですよ。ジャンプする種目ですよ。これでただの障害物レースですからね。もう一回1本目からいきますよ。はい、1本目いきましょう。はい、1本目、はい、よいしょ。はい、2本目、よいしょ。はい、というわけでこの種目中止にしたいと思います。はい、続いての種目はこちら3つの浮き島に挑戦です。ペンギン君のバランス感覚見てもらいたいと思います。はい、惜しいですね。いきましょう。はい、2枚目いきました。はい、3枚、あ、惜しいですね。君見てくれる。はい、頑張っていきますよ。あ、惜しいですね。あ、惜しいですね。君見てくれる。見てくれるかな。いきましょう。それ。いきましょう。それ。じゃあ向こうにお魚置いておきますよ。いきませんか。はい、それでは続いての種目に行きたいと思います。続いての種目は後ろの滑り台に挑戦です。これ滑ってくれるかな。いきますよ。時間もあんまりないですからね。あ、行きましょう。それ。はい、歩いて降りてますね。お手伝いいります。お手伝いいらないですね。あ、いりますね。はい、いいですよ。頑張ってください。はい、よくできました。はい、やっとショーらしくなってきましたね。しかし続いての種目は最後の種目になってしまいました。最後の種目はこちら、高さ1メートルの飛び込み台に挑戦です。お、早速来てくれましたね。もう最後ですから食べ放題でいいですよ。ね、たくさん食べたら食べましょうね。はい、ここでペンギン君たち食べてるお魚、こちらなんですが、ペンギン君は自然界ですとイワシなどの小さな魚を食べているのですが、小樽水族館ではイカナゴというこのような細長い魚を与えておりますね。そろそろいけませんか。すごい食欲ですけども、いけませんか。はい、大体1日にですね 500g 程度のお魚を食べるんです。体の割にはいっぱい食べるんですね。いきませんか。そろそろ行きましょう。そろそろ行きましょう。行きましょう。それ。はい、よくできました。君行ってくれるかな。君行ってくれる。君行かない。どこ向いてるの。あ、もしかしてあ、帰っちゃうようですね。はい、でもよく頑張ってくれましたね。はい、それではこれで全ての種目が終了しました。最後にもう一度こちらに集合してください。はい、集合ですよ。だいぶ数も減りましたけどね。はい、それではペンギン君たちは食欲があってもやる気がないということがお分かりいただけたところで、短い時間でしたがこれでペンギンのショーを終わらせていただきます。引き続きましてお客様から見て右側奥にございますどのショープールにおきまして